ご神君一つ。用心は前から倒れぬうちの杖ぞ。あの人を杖とも柱とも頼んでいたのにと嘆く人があります。人では頼りにならない。物も金も学識も本当の役には立たぬと悟っての神を杖につけば、人も物も金も学識もすべて一切が生きてくる。神が人間行動の原動力となるから心強い生活ができるのです。神が人間行動の原動力となると教えてくださいます。ではそうなるためにはどうしたらよいのか。神が人間行動の原動力となるような信心とはどういう信心を言うのだろうかということになりますね。今朝はお夢をいただきました。ある教会に修行に入らせていただいて、そこで修行をさせていただいているのですけれども、聖奉仕の御用をその時はさせていただいているのですね。ところがその聖奉仕の御用をしているのですけれども、そこに、私がその濡れ衣を着せられるというのですか、そういうことがあるのですね。あれがこうなっているけれども、あれはあなたがしたのだろうといったようなことですね。そういうようないろいろな出来事が教会の中で起こっているのですけれども、そして聖奉仕の御用でお話をしなければならない、そのお話の時間になるのですが、それで私がお話をさせていただいていることが短いことでしたけれども、教会の中で私の身の上に起きてくること、これは神様のお働きだとわかる。そしてまた教会の外にいるとき、教会の外にいるときに私の身の回りに起きてくることから、これも神様の働きだとわかる。そしてさらに私だけではない、私の身の回りの人たちの身の上に起きてくること、これも神様のお働きだとわかる。そういう信心をさせていただきたいというようなお話をしておりました。神様が今朝はこのことを話させていただきなさいとおっしゃっておられるのだなと思い、お話しさせていただいているのですけれども、まずはそして今日ミニご理解にいただきます神が人間行動の原動力となると、そのためにはまずは私の身の回りに起きてくる事柄、それが神様のお働きであるとただ頭でわかるだけではなく、実感を持ってそのことがわからなければならない。そしてまたお取り次ぎの御用をさせていただくからには、そのご信者さんの身の上、私の周辺の人たち、私に関わりある人たちの身の上に起きている事柄、起きてくる事柄、それら一切が神様のお働きだと実感できれる確信を持って、
そのことが信じられる、言えれる、そういう信心をさせていただかなければならないというのですね。これは神様のお働きだろうか、どうだろうか。いや、これはあの人がしたんだ。それこそ濡れ衣を着せられる。いや、これはあの人が間違っているんだ。あの人がしてるんだ。というその人がしているのではなく、いや、これはあの人は神様からせしめられているのだ。というふうに変わるわけですね。これは神様がこうやって私をつついておられるのだな。どういう私が反応するか、神様が見ておられるのに違いない。さあ、どういう心になったらいいだろうか。といういわば、その誰かが私に何かを言う、何かをする。そのこととてもその人がする、その人が言うというのではなく、その人は神様からせしめられているのだ。またそういうお役目を与えられて、そういうお役をしておられるのだ。それで神様が私の心を育てようとしておられるのだ。といわば悪口を言う人、いたずらというのでしょうか、悪いことをする人、その人の向こう側に神様の存在、神様のお働きというものを見ていく、感じ取っていくということですね。そのためにはやはりそうなんだよと、これは神様のお働きなんだよと教えていただくと同時に、またそこに込められた神様の思いであるとかいうものをまずは教えていただく。まずは教えていただかなければ何が何やら分かりませんからね。そして次に自らの信心体験によって、ああ、なるほど、これは神様の働きだなと、その実感としていただけれるようになるためには、私どもの身の上に起こってくる日常の成り行き、これをそれこそ神様のお働きとしていただく稽古をしていくうちに、あ、なるほど、本当に神様のお働きだったな、間違いない神様のお働きだなということが実感としてわかるようになる。そういう信心をさせていただかねばならないということですね。私の身の上に起きてくる事柄、そして私に関わりある人々の身の上に起きている事柄、それらすべてが神様のお働きの中にあるということが実感として感じられる、信じられる信心をいただきたいと思いますね。どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。